さっき送ったじゃん。はいはい。そう、だから、なんか連絡？いや、だからそれで起きたんですよ、俺。ケオ君の LINE で起きて、なんだと思って。で、なんか、コウスケがどうたかって言うから、コウスケに電話して、で、なんなのお前っつって。はい。で、あのね、何？だから俺、だから毎月金返して言ってんだろっつって。はい。ばっかりでねえから、そんなの別に、俺は金なんか逃げねえよっつって。うん。で、なんかごちゃごちゃあいつも言ってたんで。俺、一応金返ってくればいいんじゃないのって言ったけどね。うん、だから別にそれで終わりですよね。お互い、あいつも嫌なんだ、だったら別に付き合わないし。もう合わない。もう合わないです、とか言って言ってたけど。ああ、だそれがいいですよ。だから俺も会う気ないんで、別にもう。マジで。俺も会う気ないし、うん、もう誰もお前に友達いないよっていう話で、うん、みんな離れますからね、あいつからもう。へぇ、あさって、ラオウ君と会ってさ、なんか今、コウスケが連絡してきてんですよねって言って、うん、あ、はいはいはい、さっき俺に電話、俺、コウスケと電話したけど、そんなこと一言も言ってなかったぞとか言って。いや俺メール入ったんですよとか言って、いや、あ、ケイコ、ああ、そう、ケイコ君と、ラオ君、キー君が会うんですか？そうです。で、はいはいはい、明後日会おうぜとか言って、明日か明後日会おうぜとか言ってさ、はいはい、はい、でとりあえずコウスケ呼んであげますかとか言って、そうだな、はいはい、とか言って、あいつちょっとふざけてんだよなとかなんか言ってたから、あいつちょっと舐めてるっぽい、舐めてるくせえからなんか言ってて。そうなんですか、はいはい、そんなことあるんですかとか言ってて、でとりあえずなんかタイソンが連絡取れ、なんか金返さないって言ってますよみたいな。ああ、金返してますよ、だから。連絡はあ、とりあえず俺はもうあれ、はい、連絡してみますよって言って、はいはい、ああ、タイソンにもコスケにもって言って、はいはい、はあ、俺も連絡してみるよみたいな。だけどなんか今飲んでたから、